さにレフリーが巻き込まれている。今レフリーいないです。サニエスが入ってきた。場内大ブーイング。レフリーが不在の間、タンガロアが入ってきた。しかしここは同士打ちを狙って、さあやりました。切って取ったタンガロア、リング下へ。赤コーナートップを伺います。邪魔は入ってほしくない、邪魔は入ってほしくない。いやこれは反則負けなんじゃないですか。小足にかかった。レフリーの選手も何のその椅子で鼻につける。いやここでゴングです。反則採点。さあさらに追い込んでいく。エルボーを叩き込むハングマンページ。いやー真壁の動きが止まりました。膝をつく。さあラリアットかわした。両者の位置が分かれました。さあエプロンの、いやーリング内から真壁闘技ラリアット叩きつける。まさにこれ叩き潰すようなラリアットですね。さあもう一度、いやしかしクリーンヒットした G アダムサップル。そしてアピールは担ぎ上げた。トップセージガルトは取りました。ハングマンページどちらもこの技だけは食らってはいけない、分かっています、見えています。しかしストップした。叩きつけた J ホワイト、液体カウント。しかし2で返す J ホワイト。いやしかし王さん、ここはここです、チャンスですよね、はい、完全に J ホワイト。カルマまで狙いました。最後までふらついている。ここというところでカルマ、いやー痛せなかった。その上でもここは突破しなければいけない。フィッシャーマンバスター。カウントは2で返す棚橋。さあもう一度自らの首をかっ切って、いいビル行かせないエース。ツイスターのシャウトですね。そうですね、今これで棚橋宏の光を消え、いやー背後に割った棚橋にエルボーイービル。さあどちらが制するんだ。行かせられない。いやイービルの勝ち。起きて破りのイービルは棚橋宏。これがあるんですよ棚橋さん。最長内大ストッピング重低音。そしてエースが空からハイプライプ。これがあるんですよね。いや恐ろしいな本当に。田選手はその隙をついて岡田和親、鈴木みのるに場外での逆襲ですが、打撃の攻防戦は鈴木みのるが制したか。楽しもうぜ、ここに来て楽しもうぜ。岡田和親は笑顔です。鈴木みのるに楽しもうぜですよ岡本さん。まさに笑顔の対局にいる人を相手に笑顔を繰り出していってますね。さあここは笑顔 VS 笑顔となっています。鈴木みのるの笑顔が怖い。明らかに恐怖を伴う笑顔です。これさあ岡田のエルボー、痛みが伴う、痛みが走る。それを見て舌なめずりしなるエルボー。岡田のエルボー打ってこいの鈴木みのるに対して、いやしかしなんと鈴木みのるのレインメーカーポーズ。ツームストーン鈴木が暴れる。いやゴッチ式、ゴッチ式だ。ゴッチ式のツームストーンでカウントは2です。3つ取れない。ゴッチ式のツームストーン繰り出しましたね。ゴッチ式を初めて繰り出したのも確か福岡じゃなかったでしたっけ。さあ福岡のリングで、オリングスローラリアット。そして、このままいけた。
レイプ、叩きつけた、カウント今3つ入りました。なんで盛り上がってるか教えてください。1、岡田が勝ったから。2、岡田が強いから。3、岡田がかっこよくて強くて勝ったから。どれですか？俺の今年の夏のテーマ、笑顔でしょ。鈴木さんもずっとニコニコしてたね。必ず俺が優勝するからな。